こんにちは、黒橋ずこです。1975年にアメリカでヒルトに出会いました。200年祭の前の年で、再ブームに近い、その年が200年祭の前の年で、文化遺産としてのキルトっていう再キルトブームみたいに、沸き立ってキルトがたくさん店先にも飾られるような年でした。その店の一軒である開店してまなしのお店で一枚の古いキルトに出会いました。その一枚のキルトを背伸びして見てる私に店主が棚から下ろしてくれて広げて私の手に持たせてくれたんですね。でそこで得た私に与えた衝撃っていうものがその日のうちにお店で全部揃えてもらって糸も針も布もって布は私が自分で一番先に作ろうって思ったものを用意してもらって帰って夕ご飯が終わってその後店主が帰る夜中の1時過ぎまでは塗ってましたし、で翌日も亭主が出て行ったらひたすらパッチワークに励んでました。着物文化の日本では衣類を縫い直しをする文化がありますよね。でそれが洋服の国にはない衣の文化だと、着物というスタイルと洋服というスタイルの文化の違いが着れる人に着回しという残し方の文化と日本のように縫い直して着ることができるっていう、だから日本の綺麗は小幅だけども四角に残ってるんですね。カーブが少ない。だからカーブのところもお袖のたもとの丸みのところなんかも伊勢込んであってカーブは作って倒して折りたたんでこう縫い上げていくけども、洋服でカーブのところっていうのはカットしないとその身に体にそぐわないから、肩幅のにしても洋服だったら仮縫いまでして丁寧にカットして、右肩と左肩のかしぎ方も三角も違う三角が残っていくみたいな感じですけども、全部着物の襟もここに切れ込みは入ってるけどもほどいたら大体長方形のものが残っていくっていう、だから継いだり剥いだりするのに便利な切れが古切れとして残っていきます。日本のお布団っていうのは綿を入れるのに表の布団が継ぎはぎであっても、洗って洗濯して継ぎはぎをして、そして綿は綿で打ち直しをして秋になる手前で綿を入れ直して閉じていく、まあ後にはそれがタフティングというキルティングの一つの方法として紹介を受けて、あ、これは日本はこれしかやってないなって思ったんですけど、その時にはその薄い綿が入って3層になったもの、表のパッチワークした布と綿と、そして裏に別の裏地用としての布があって、それを3枚合わせてキルティングを施す、だから日本に帰ってから気がついたんですけど、あ、綿入れの刺し子だと思えばいいなと思いました。一番最初に作ったのは四角つなぎのナインパッチというパターンでクッションカバーを1枚作りました。たった1日で前の夜鍋も入れたら1日ちょっとかかってますかね。それで一つの作品が、小さな作品ですけどできた喜び、その時の喜びは一生忘れられない、私の宝物みたいなものです。子どものデザインっていうのはスーちゃんにしよう、女の子の横顔のパターンなんですけども、お人形の着せ替えをするように同じパターンを使っていろんなお洋服を着せたのをパーツで作ってベッドカバーにしてあげようと思って作り始めました。一つ一つパターンごとに一パターンできるパッチワークができるとキルティングを施し、もう一つできるとキルティングを施しして、
パーツのキルティングできたものをつなぎ合わせるというとっても面倒なやり方をやってしまって、それを大きくする全部やってしまってから、あ、表だけトップって言いますけども、表だけをつなぎ上げてから、全部を一枚にした時に初めてキルティングをした方が効率が良くって綺麗に仕上がるんだじゃなかろうかと、自分のキルトを作りたいなって思った時に、アンティークキルトはいろいろなところで見せてもらいながら、いっぱい展示会もありましたので、近所の奥さんの運転する車に乗せてもらっては見て歩いたんですけども、あ、これが素敵だからこれを作りたいと思って、それを見本にして色を探すっていうことは私にはできなくって、で日本に帰ったらどこの町に行けばこういう布屋さんがあってっていう風な、自由が丘に木綿屋さんがあってとかって思いながら、日本を恋焦がれてるみたいなところはあったんだけど、いざ日本に帰ってくる、あ、でも帰ってくるちょっと前あたりには、日本からの婦人雑誌やなんかがよくご婦人たちのためにっていうので会社から送られてくる来てたんですけども、グラビアやなんかを見て、白洲雅子さんの藍染め の日本の布、再生したもの、着物店とかっていうのがあった時に、これってうちにも中にあったんじゃないかなって思うような、それが今の世界だと思うんですね、藍染めので。そこが最初に意識した、藍を意識した一瞬だったし、日本に帰ればってすごく思っていました。日本に帰ってみたら、日本は、ブロードが全盛で、実際ブロードの切れで日本人が好むような、柄もあったけども、それを使ってみたら針通りがとっても悪くって、すぐこう私の下手な運針だと指先から、針をつまんで上げるときに親指の付け根あたりが痛くなってくるのが早いっていう感じがして、でこれはちょっと困ったなって思って、これは向かない、 100% コットンのものっていうふうに選ぶんだったら、あとはシーチングの一番安値なものがいいっていうんで、それを一旦買うと100メートルぐらいあったんですけど、それを送ってもらって洗って、洗濯機で色を染めて、染め分けて無地を作り出して、でせめて無地の方だけでもブロードでなかったら縫えるかなっていう準備をして、教室を開いて染めた切れを皆さんに分けるんだけど、そうすると水代とガス代で全然儲かってないんですね。で自分の手間もあるし、だから、あ、これは大変なことで自分で探してくださいになっちゃったし、で自分の作品はっていうと、そういった新しいもので作っても自分の意に沿わない、日本人の目は全部世界に、ヨーロッパとかアメリカに心が奪われていて、でそういったもう評価をどこかで受けたものをそのまんま作るのが習った甲斐があるもんだというふうな風潮が強かったように思いますね。で私はそれにこう逆行するように自分探しとまではいかないんだけども、自分が納得がいく、こう落ち着く場所っていうのを見定めるときに、やっぱり自分の知識とか、もうなんでちゃんと勉強しなかったのって自分に初めて問いかけた瞬間がその時代にあります。で、骨董屋さんが近所にあって、通ってみるところまでは行かなかったですね。そこは道具屋って書いてあったんで、入ることを躊躇しましたけども、でも、ここに引っ越してきてから、その骨董屋さんがすごく近くにあったので、割にこう来やすく声を掛け合って、でこれは何だって質問することもできたし、おじいちゃんがうぐだしがあったんで、出てトラックから下ろした時に綿まみれの
布団が上がって、でこれが欲しいって言って、いやもうそんなんでよかったら持っていけやって言ってくれて、綿を剥がして、で剥がす時に剥がれにくいのは布団の綿を貼る時に、あの入れ替える時に入れたことを思い出しながら、綿がついた布をきれいにする方法っていうのは、やっぱり濡れてる時にたわしで取るのが一番鼻にも入らなくて楽に取れるよとかっていうふうなことをやりながら、もう本当にここにいると一日のうちに何時間かは洗濯機が回ってるっていうふうな状態で、古いきれを世話をする私がそこに出てきました。でその触ってる時の感触とか、だから一枚一枚古いあのお布団の、たった一枚のお布団の一流れずつ、これ時代も違うんじゃないのっていうくらい変化してるものが使われていたりして、あこういうふうに縫い回しをしながら日本のお布団っていうのは最後まで使われていったんだなっていうふうな、あの誰が教えてくれるんじゃなくて布が語ってくれることっていうのを、あの私の手触りを通し目を通して少しずつ学んでいけたような気がします。